オランダから到着した30代の日本人男性、書類に不備があったためオランダに送還されたということです。間違えると大変なことになりますので、この2つしっかりと確認をしていただければと思います。こんにちは。人生に楽しい旅を、すみやきです。今日はですね、日本への入国のことについてお話をさせていただきます。最近なんですが、せっかく日本に帰ってきたとしても、日本に入国することができずに出発国に送り返されてしまう、そういった事例が起こったりしているようでして、せっかく日本に戻ってきたのに送り返されたりとかしたら最悪ですよね。そんなことがないようにリスクを避けて日本人が日本に入国できるように、そのための情報をしっかりとお伝えさせていただきます。今日お伝えするのは2つあります。まずは1つ目、失敗しない日本入国、抑えるべき点10選、こちらについてお伝えさせていただきます。そして2つ目は、タイでの新規感染者が今増えている状況ですので、どのような状況かそちらについてお伝えをさせていただきます。この動画を見ることによって海外に行ったとしても不安なく日本に帰ってくることができるようになりますし、大切なポイントが10ありますので、こちらを一つずつ順を追ってお伝えしていきますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか出入国情報、最新情報をいろいろとお伝えしています。刻々と移り変わりゆく海外渡航事情、そちらも最新情報をお伝えしておりますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。あと告知になるんですが、人生が変わる780日旅日記ということで、私が世界一周をしたその旅日記を電子書籍で書いております。現在1巻と2巻発刊しておりますので、日本ではなかなか起こらないけれども海外だからこそ起こり得るような、そういったことを現地で体験したことをいろいろ書いておりますので、ご興味がありましたらよければこちらも読んでみてください。それでは内容を見ていきたいと思います。どういったことが起こっているのか、そのことについてまずはお伝えさせていただきます。こちらの記事をご覧ください。搭乗拒否、入国後の3日間強制隔離の事例発生、そのような記事になります。政府は新型コロナウイルス感染症の拡大を受けて、4月19日から日本入国の際に必要な PCR 検査の陰性証明書、こちらの確認に関して厳格化をしました。この証明書の内容に不備があると、日本向け航空機への搭乗を拒否されたり、日本に入国できたとしても入国後3日間の強制隔離を求められたり、そういった事例が発生している状況です。またもう一つ、こちらはもっと大変なんですが、こちらの記事もご覧ください。新型コロナ水際対策、出国前の検査証明書厳格化、2人送還、そのような記事になります。日本政府は4月19日、PCR の陰性証明書、こちらの確認を厳格化し、少なくとも2人が書類の不備などの理由で入国を許可されず、出発地に送還されていたことが分かりました。そのように書かれております。厚生労働省は書式などに問題がないか確認を徹底するように呼びかけています。これまでは書類や検査方法などに不備がある場合、検疫所が管理する宿泊施設で待機してもらうなどしていましたが、4月19日から原則として入国を拒否する、そういった場合もあるということです。この2人に関しましては、まずは1人目、関西空港に到着した方で、オランダから到着した30代の日本人男性ということです。書類に不備があったためオランダに送還されたということです。そして2人目は成田空港、アメリカから到着した20代の女性、この方も書類に不備があったためアメリカに送還されたということです。いや、怖いですね。せっかく日本に帰ってきたのに送還されると、そういったことは本当避けたいと思いますので、皆さんも気をつけていただきたいと思います。そのためにもしっかりとこれから情報をお伝えしていきますので、一つずつ間違いがないように情報を確認していただければと思います。まずなんですが、これからお伝えする守るべき10のポイントに関しまして、全ての日本人が日本に入国する場合は対象となります。入国の目的によっても取り扱いに差はありません。入国の目的は問わず同様の取り扱いとなります。また外国人はどうなんですかというような質問もいただいたりするんですが、現在のところ原則として特例を除いて外国人の入国は日本にできないような状態になっております。それではまず1つ目をお伝えさせていただきます。日本に入国すると、日本に入国した次の日からカウントをして14日間待機をする必要があります。そしてその14日間待機するための滞在場所を確保する必要があります。ちなみにこの滞在場所に関しましては、検疫所長が指定する場所とされております。それでは検疫所長が指定する場所、そちらはどういったところなのか、お伝えさせていただきます。自宅、社宅、親戚の家、友達の家、マンスリーマンション、ご自身で予約したホテルなどが対象となります。対象とならないものとして、宿舎などのトイレやお風呂など複数の人が共同で使用する場所がある施設は対象外となります。
この14日間の隔離に関しましては、日本に入国した方、すべての方に適用となります。ですので、PCR 検査が陰性だったとしても、ワクチンを打っていたとしても、それは関係なく、すべての人がこの14日間の隔離はする必要がありますので、そちらお気をつけいただければと思います。それでは2つ目についてお伝えさせていただきます。新型コロナウイルス変異株流行国や地域、そちらに過去14日以内の滞在履歴がある方については、検疫所の確保する宿泊施設などで入国後3日間の待機をする必要があります。この待機場所に関してなんですが、国がビジネスホテルとかそういったところを確保しているようでして、そちらに滞在するということになるようです。ちなみにこのビジネスホテルなどに宿泊した場合なんですが、料金に関しましては、これは国が強制的にということになりますので、料金は国が支払うということでかからないということです。また、この3日間隔離している間には3食弁当が出るということです。流れとしましては、空港に到着をします。そして到着時にまずは PCR 検査を受けます。PCR 検査の結果が陰性であったら、用意された交通機関でビジネスホテルに向かいます。そしてビジネスホテルで3日間生活をして、3日後にもう一度 PCR 検査を受けます。そして陰性であったら国が用意したバスで空港に戻ります。そしてそれからは11日間、先ほどの1でお伝えした検疫所長が指定する場所、要するに自宅とかそういったところで待機をする形になります。この変異株流行国地域なんですが、現時点で示されておりますのがこちらに示しますので、こちらご確認いただければと思います。こちらの国や地域から日本に戻ってこられた方は3日間の強制隔離があるような形になります。逆にこれらの地域じゃないところから日本に戻ってこられた方は、空港に到着したら自宅などに帰ることができます。そして自宅で14日間の待機をするような形になります。この変異株流行国地域に関しては、日々その国々や地域が更新されておりますので、どこが変異株流行国なのか地域なのか、そちらを調べて帰国していただいた方がいいと思いますので、そちらのリンク概要欄に載せておきますので、日本に帰国する際には参考にしていただければと思います。それでは3つ目になります。到着する空港から待機する場所まで公共交通機関を使用せずに移動する手段を確保しておくことということになります。この場合なんですが、例えば自宅に帰る、そういったことになりますと、レンタカーを借りて、そして自宅に帰る。もしくは誰か家族に迎えに来てもらう、そういうような方法をとって自宅に戻る必要があります。例えば電車ですとか公共のバスですとか、そういったものを使うことはできません。また家族に迎えに来てもらった場合でも、自宅に帰ったら基本的には部屋の一室で待機をしてくださいということだそうです。それでは4つ目になります。日本に入国した後に14日間待機をすることになりますが、その待機をするための滞在場所、また空港などから移動をする手段、そちらを検疫所に登録すること、こちらが必要になります。こちらは書類に記入をするという形になります。それでは5つ目、日本到着時、新型コロナウイルスの検査を受けること。空港で PCR 検査を受けるようになりますので、そちらの PCR 検査を受けてくださいということです。それでは6つ目になります。この PCR 検査に関しまして、検査結果が出るまで原則空港内のスペース、または検疫所が指定した施設などで待機をすること、こちらが必要になります。この PCR 検査に関しましては、検査結果が判明するまで1から3時間程度かかるということです。また再検査をするなどの状況によっては、到着の翌日に判明をする場合もあったりするそうです。その後入国手続きとなりますので、それまでは空港内のスペース、または検疫所が指定した施設などで待機をするということになります。それでは次、7つ目になります。入国時には誓約書を提出する必要があります。誓約書に関しましては、こちらのホームページからダウンロードをすることができます。こちらのホームページの日本語と書いてあるところ、こちらをクリックするとダウンロードができます。こちらのリンクも概要欄に載せておきますので、日本入国時にはご使用いただければと思います。こちらの誓約書に関しましては、あらかじめ用意していてもいいし、もし用意のない方は日本入国の際に用紙を渡すこともできるということです。そして次が8つ目になります。質問票の提出が必要となります。この質問票の提出なんですが、こちらのホームページに QR コードが載っております。この QR コードをスマホで読み込んでください。そうすると質問票のウェブサイトが開きます。そのウェブ上で質問に回答をしていく形になります。回答が全て終了しますと、新たな QR コードが生成されますので、その QR コードをスクリーンショットするか、または印刷して日本入国時の検疫の時に提示をする必要があります。こちらの質問票、私も QR コードを読み込んでみて確認をしたんですが、結構入力するところが多かったりして、
その質問事項の中には過去14日以内の体調情報とかそういった項目もあったりしますので、ある程度前からこういった質問は答えられないんじゃないかなと思いますので、到着時にスマホでウェブサイトを開いて質問に回答をしていく、そういった形でもいいんじゃないかなと思ったりもしました。そしてここからあと2つなんですが、この2つが超大事になります。間違えると大変なことになりますので、この2つしっかりと確認をしていただければと思います。まずは9つ目になります。これは日本到着時に4種類のアプリをダウンロードする必要があります。アプリのダウンロードに関しましては、こちらのホームページから1つずつダウンロードをすることができます。そしてこの4種類のアプリをスマホにインストールすることによって、保健所などから入国後14日間は電話またはメールによって毎日の健康状態の確認があります。そしてこのアプリが自分のスマホでもしインストールできない場合なんですが、その場合は空港で他のスマホをレンタルする必要があるということなんですね。ですので余分にお金がかかってしまいますので、事前に自分のスマホでこの4種類のアプリダウンロードして使えるかどうか、こちらを確認しておいた方がいいと思います。ちなみにこのアプリの仕様をお伝えしておきます。アプリのインストールのために必要な OS のバージョンは iPhone であれば iOS13.5 以上が必要ということです。Android 端末であれば Android6.0 以上の OS が必要になるということです。またスマートフォンを持ってない方は空港内にスマホをレンタルできる場所がありますので、そちらで2週間分スマホをレンタルする必要があります。このスマホレンタル料に関しましては自分で支払う必要がありますので、スマホを持っていない方、またもしかするとアプリがインストールできないというような事象があると、スマホレンタルをしてそしてお金を払わなければいけなくなりますので、そこのところお気をつけいただければと思います。そして最後になるんですが、10個目、これが一番大切になります。こちらは日本に帰ってくる前の国、そちらを出国する前72時間以内のコロナの検査の証明書、陰性であるというような証明書、そちらが必要になります。で、この陰性証明書なんですが、こちらをご覧ください。検査の方法が指定されているんです。指定されている以外での方法での検査での陰性証明書は認められないというようなことになっております。検査をする場所なんですが、認められている場所は2つあります。1つ目が鼻咽頭拭いと書かれております。そしてもう1つが唾液と書かれております。そしてダメなのが鼻孔拭いとか口孔拭いとか、そのようにいろいろ書かれているんですが、要するにですね、これは大丈夫なのが、まずは鼻の奥の方に綿棒などを突っ込んで、そこからの粘液を採集して検査をしたもの、そちらが鼻咽頭拭いというものになるらしいんですが、こちらは大丈夫ということです。そしてもう一つは唾液、これを採取してそれから検査をしたもの、それであれば大丈夫だということです。逆にダメなのは鼻の入り口あたり、そこの粘液を取って検査をしたもの、これは認められないということです。また口の中の粘液、これを採取して検査をしたもの、これも認められないということです。ここのところ細かいところになりますので気をつけていただければと思います。また検査方法も指定があります。こちらに書かれてあるような検査方法は大丈夫ということなんですが、こちらに書かれている例えば抗原検査ですとか、このような方法での検査に関してはダメだということですので、こちらもお気をつけいただければと思います。そしてもう一つ、検査時間に関しても書かれております。検査をしたのが出国前の72時間以内であれば大丈夫です。ただそれより前に検査をして結果が判明したのが出発前の72時間以内、その場合は認められないということですので、こちらもお気をつけいただければと思います。これだけ見るとですね、一体どの方法がいいんだろう、どのように現地のお医者さんに伝えたらいいんだろう、そういうふうに思っちゃいますよね。その場合はこのホームページをプリントアウトしたりとかスクリーンショットを撮って、そして検査をするお医者さんに見せてくださいということです。そしてこの方法でお願いしますというと、現地のお医者さんは分かるはずなので、そのようにしてくださいということです。ただ万が一現地でこの日本政府が指定している検査方法ができないというようなそういった場合には、事前に現地の日本大使館に相談してから、それから搭乗してくださいということです。あともう一つ大切なところがありまして、コロナの陰性証明書、検査証明書は書いておかなければいけないという事項がありまして、これが抜けているとまずいことになりますので、それが何かと言いますと、ここに示しておりますこの情報が必要だということなんですね。こちらのホームページも概要欄にリンクを貼っておきますので、ご確認いただければと思います。こういった漏れがないように、おすすめは日本政府が指定している検査証明書の様式というものがあります。
その所定のフォーマットがありますので、そちらをダウンロードすることができます。そちらをダウンロードして、そして病院に検査に行く際にはこちらに書いてくださいというふうにお医者さんに渡したらそちらに書いてくれると思いますので、それが一番確実じゃないかと思いますので、そのダウンロードをするホームページをお伝えさせていただきます。それはこのページのこの部分になります。この部分をクリックすると、日本政府が定めている検査証明書の様式、フォーマットがダウンロードできますので、こちらも概要欄にリンクありますのでご活用いただければと思います。ちなみに今回の動画の初めの方にお伝えさせていただきました、せっかく日本に帰ってきたのに出発国にまた送還されてしまった、戻されてしまった2人は何が不備があったのかと言いますと、1人は出発国でのコロナの検査、こちらの検査方法に問題があったということです。複数の検体を混ぜて検査を受けていたことが判明した、そのように書かれておりますので、検体というのは例えば鼻の中の粘液だとか、また口の中の粘液とか、そういったものになると思いますが、そういったものいくつか混ざっていたとか、そういったことになるかと思うんですが、そういったことが判明してまたオランダに送還をされてしまったそうです。またもう一人は陰性証明書を持っていたんですが、検体の採取から出国までに72時間以上が経っていたためアメリカに送還をされたということです。要するに検査をした時が72時間以上前であったということだそうです。それでアメリカに送還をされてしまったということです。このような事例がありますので、本当にお気をつけいただければと思います。一応厚生労働省のホームページには、新型コロナウイルスの変異種の流行国ではないところから帰ってきた日本人で陰性証明書に不備があった場合は3日間の強制隔離があります。また変異種流行国として指定されているところから帰ってきた日本人で、そして陰性証明書に不備があった場合は3日間の隔離ではなく6日間の隔離となります。そのように書かれております。この記載を見ると日本には入国できて、そして送還されることはないようにも見えるんですが、ただそのような事例が起こっているようですので、結構入国管理官の裁量にもよるかもしれませんので、そこのところお気をつけいただければと思います。あと日本に戻ってくるときに変異株流行地域、国、こちらを中継して戻ってきた場合なんですが、その国に入国してない限り変異株流行国や地域から戻ってきた人という形にはなりませんので、3日間の強制隔離はなく、日本に入国したらすぐ自宅などに帰ることができて、そこで14日間の待機生活を送るということになります。以上、日本に入国する際の大切な10点についてお伝えをさせていただきました。こちら10点を守って日本に入国すれば、せっかく日本に帰ってきたのにもかかわらず送還されてしまうというような、そういったことはないと思いますので、ぜひ参考にしていただければと思います。概要欄にずらっとリンク並べておきますので、日本に帰国をしようとされる場合には参考にしていただければと思います。それでは気になるタイの現在のコロナの状況についてお伝えさせていただきます。こちらバンコクポストからお伝えさせていただきます。タイでは4月23日、新型コロナウイルスの新規感染者が2070件確認をされました。これは今までのタイでの新規感染者で最高値ということになります。感染者が多く発見されたのは、バンコクでは740件、チェンマイでは237件、チョンブリでは125件、サムトプラカンでは79件ということになりました。また、海外から入ってきた方々から見つかったのは8件だったということです。結構タイは新規感染者がなかなか止まらずに多くなってきている状態です。とても心配な状況ですが、これからも新規感染者、またタイの状況を追いかけて皆さんにお伝えしていきたいと思います。今回は海外に行かれて日本に帰ってくるとき、また海外に住まれている日本人が日本に戻ってくるとき、その時に必要な重要事項10点をお伝えさせていただきました。特に今回お伝えしました陰性証明書、ここについてはとても大切になりますので、間違えると大変なことになる可能性がありますので、ぜひお気をつけいただければと思います。このチャンネルでは今後も海外への渡航情報、また日本出入国情報、そういったもの、最新情報を追っていきまして、皆さんにお伝えしていきたいと思います。皆さんも何か新しい情報が入りましたらコメント欄などで教えていただければ嬉しいです。いつもいいねやコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って配信していきますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。今回も動画ご視聴いただきましてありがとうございました。